県南部を中心に甚大な被害をもたらした紀伊半島大水害から今日で13年です。五條市大東町では慰霊祭が行われ、遺族らが祈りを捧げました。2011年9月4日に発生した紀伊半島大水害は、県南部を中心に甚大な被害をもたらしました。県内ではおよそ1800箇所で土砂崩れが発生するなど、死者行方不明者合わせて24人に上りました。黙祷。今日開かれた慰霊祭には、遺族や五條市の平岡市長らが参列しました。この時期になると台風による災害も頻発し、痛ましい報道を目にするたびに、あの日の出来事が思い起こされます。決して忘れない、その思いを胸に、災害に強いまちづくりにより一層邁進し、取り組んでいくことを誓い合い、追悼の言葉といたします。五條市大東町では、山の深い部分から崩壊する深層崩壊によって崩れた土砂が川を越えて対岸にある宇井地区の住宅を飲み込み、死者8人、いまだに3人が行方不明となっています。今年は大規模な土砂崩れが発生した赤谷地区の対策工事が13年の期間を経て完成、復旧が進み、被災した当時と状況が大きく変わる中、遺族らは尊い命が奪われたことを忘れないよう静かに手を合わせていました。13年は聞く人によっては長く感じる時間だと思うんですけど、我々にとってはあっという間に過ぎ去った時間なんで、当時のことを思い出すとやっぱり今でも信じられないって気持ちがほとんどですし、なんとかならなかったのかって気持ちももちろんありますが、忘れないためにも、こういった会は一回一回しっかり大切にしていきたいと思ってます。